もうね、年相応とかね、年相応とかね、本当にね、ご意見ありがとうございます。びっくりした。まさか服がダサいっていうことであんなにコメント欄が荒れると思わなくて、あのおかげでマネージャーさんに服選んでもらったりとか、いろいろとし始めて、新たな自分を知れたなって思って、なんか最近ちょっとインスタとかも投稿し始めちゃったりなんかしちゃって、おしゃれの幅が広がったので、すごい、まあなんか、全部が全部すごいなんか良かったとは言えないんだけど、結果的に良かったのかなってすごい思って、ご意見くださった方にはすごく感謝しております。ありがとうございます。ただちょっとコメント欄が結構荒れちゃったので、私と同じような服とかなんかそういうコーデとかが好きな人、世界観が好きな人に、私も世間一般的にはこう思われてるのかもって思っちゃいましたみたいなコメントもあって、すごい不安にさせてしまったのはすごい申し訳ないなって思って、本当ごめんなさい。ただ言っておきたいのが、そんなに攻撃的にこんな服着ちゃダメだとかって言ってくる人って、まあ実際コメント欄でもそんなにいなかったし、ただちょっとコメント欄が荒れちゃったからああいう風になってしまった。うわ、顔しろ。私が実際まあこういうインフルエンサーっていう立場で YouTube でみんなに見てもらうっていう仕事をしてるから、ああやってアドバイスをくださったっていうのもあると思うし、実際街中歩いてて、なんだあいつはあんな服着てとかって言う人って多分そんないなくって、大体の人が無関心だと思うんです。ああやって動画で見るとそういうコメントが上位に上がってきたりとかってするから、その声が世間の反応みたいに見えちゃうかもしれないんですけど、それはコメントされる対象の私が受け取るべき意見であって、その服が悪いとかそういうことじゃないと思うから、私はみんなに年相応の格好とかってあんまり思い詰めて考えてほしくないし、私自身も新たな自分の一面っていうのを知れてすごい楽しいなって思うから大人っぽい服装とかもするようになったけど、あの格好をゼロにするかとか、あの服たちを捨てるかとかってなったら捨てないから、そういう風には考えてほしくないなって思ったので、自分の格好、自分の可愛いっていうのを諦めてほしくないなっていうか、私のせいで諦めてほしくはないなって思っていました。実際ファッションセンスがあるマネージャーさん K さんも、あの格好は格好でいいのよって、あの格好は格好で可愛いのよ、あなたらしい格好で笑ってるのがいいのよって言ってくれて、まあ、ただ動画のスタイルとかそういうので幅広くファッションのことを捉えてみてもいいのかもねっていうので、ああいう風に選んでくれたりとかってしてたから、だからなんか善か悪かで見極めないでほしいっていうか、本当になんか発端の私が何を言ってんだって感じだと思うんですけど、本当に世間一般の受けを狙うだけが可愛いってことじゃないと思うから、これから先私もいろんな服に挑戦していくと思うんですけど、その姿を見てやっぱり自分なりの可愛いっていうものに自信を持てなくなっちゃったんだっていうふうには思わないでほしいっていうか、なんかうまく言えない難しい問題だと思った。で、今日は最近ハマっているそういう服装、ちょっと大人っぽい感じのとかスタイルがよく見えるような服装っていうのに合わせてメイクをしているので、それをね今日もやっていきたいと思います。まあ人ってどうしても年を取るものだから、その時々のおしゃれっていうのを楽しむっていう心も大切だと思うし、そこから外れると結構んって思われたりとかってすると思うし、私はその典型例って感じなんですけど、好きな服を着ても悪いことじゃないんだぞっていうことは伝えたいなって思ったし、なんかネットをずっと見てるとそれが全てだって思っちゃうなって思って、最近私が感じた成長っていうのはそこの意見がフラットに聞けるようになったっていうか、結構私頑固なところがあると思うので、自分の世界観を守りつついろんな人の意見も聞けたらいいなって最近すごい思ってます。でも絶対自分の可愛いを追求することは諦めたくないなとも同時に思っちゃいました。それが世間一般的に見て可愛くないんだよっていう風に言ってくる人がいたとしても、なんかそれはそれで一つの意見だから、取り入れられるところは取り入れていいところを探していければいいなって思ったので、まさか初めてじゃない
ダサすぎてコメント欄荒れた人そのこともいい経験だったなと思いつつ、あのすごいねコメント欄で、コメント欄とか DM とかで大丈夫ですかみたいな、とどろきちゃん大丈夫ですかってあんな厳しい意見ばっかり投げられて、傷ついてないですかっていうご心配の声をねすごいいただいたんですけど、最初は確かにちょっともうやばい、もうすごい言われてるって思ったの正直。でマネージャーさんにも、もうどうしよう、すごいダサいのかも私みたいな、服にも申し訳ないし、私が合わせ方とかが悪いっていうところなのに服までディスられちゃって、私が大好きな服なのにどうしようって言ってたんだけど、やっぱりいろんな人の意見を見てそういうのを受け入れるのもいいかなって思ったし、前の私だったら絶対はぁ、なんでおかしいじゃん、なんで人が好きなものに対してそういうこと言うのみたいな多分意見だったと思うので、今逆に楽しいかもって思ってる。あとお仕事の幅も広がって、そういうのって多分今までの私だったら絶対挑戦できなかったと思うから。で眉毛描いていきます、この斜めブラシのやつ。なんか甘めの服装の時は結構この眉山の下をここを付け足したりとかってするんですけど、最近はもう眉毛アウトのこの形に沿って眉山から眉尻にかけて濃く描いていって、余ったやつでこっちの方をこう塗りつぶす感じで描いてます。でちょっと眉頭を最近足してる、みんなのアドバイスで。年をさ、私一番最初って公開してなくて、それで隠してたわけじゃなくて、なんか言うタイミングを逃したのと、特に言う必要もないかなって思って、しかもなんかその時ってまた整形が世の中にその受け入れられてなくて、偏見みたいなものを減らしたいみたいな気持ちがあったから、年とかもさ、こう始めた当初私24歳とかだったんですけど、なんか見る世代からしたら若いとも思われるし、おばちゃんって見る人も多分いると思うの。女子高生とかから見たら中盤って YouTuber にしては結構遅咲き始めるのが結構遅かったから、だからそういうところで言われるのもめんどくさいなって思って、わざわざ自分から言うってことはしなかったんですけど、なんかのタイミングで言ったんだよ、なんだっけ、生誕祭かなんか、そういえば何歳なみたいな、質問コーナーかな、質問コーナーかなんかで言って、でそっから、本とか書きやすくなったりとか、どんだけ整形に時間かけてきたかとか、そういう話もできるようになってきたんですけど、やっぱ年だけで結構そのやっちゃいけない範囲っていうのが決まってる人も多くて、公開してみて思うんだけど、でも私はそれあんまり好きじゃないから、自分のしたいことしたらいいじゃんって思うし、何歳になっても遅すぎるっていうことは私はないと思ってて、自分さえ気にしなければいいっていうか、だからそれを他人が強要するってことはあんまり良くないなって普段から思ってて、だから全然ねいいのよ、自分が好きな格好をして。ただそれをするにあたって誰かに何か言われたとしても大丈夫、自分は自分って思える精神が必要ってだけで、私はちょっと一回それを崩されそうになったね今回のあれで、へーって思った、へー、そんなにダサいかな私みたいな。でも多分もともと動画見てくれてた子とかは知ってると思うんですけど、ああいう格好になんか偏見があるわけじゃなくて、あの大人っぽい格好、年相応の格好って言われるもの、そういうのにハマってた時期もあったから、だから全然嫌とかじゃなくて、コメント欄ですごい好きな格好してっていうコメントすごい多くて、すっごい嬉しかった。好きな格好、これも似合ってるけど、やっぱりとどろきちゃんが好きな格好で笑ってくれるのが一番いいから、好きな格好してっていうコメントすごい多くて、それもすごい嬉しくって、もう泣きそうになっちゃった。あれ本当にありがとうございます。本当にもともとそういう格好をするのは嫌じゃなくて、ただセンスがないので爆発的に、だから今回は
そのアクセサリーとかそういうのの合わせ方をマネージャーさんに教えてもらって知れたっていうところで、すごい大きなことだったなって思うので、本当に良かったって思った。いずれ学ばないといけないなとは思ってたし、だからなんて言うんだろう、何か一つに絞らなきゃいけないってことじゃないし、ファッションってさ顔と違って毎日入れ替えられたりとか、時期によって好きなものを身につけられたりとかってするじゃないですか。だからその特性を生かして毎日違った自分にするっていうのもありだと思うし、ファッションってすごい自由であるべきだと思ってて、だからあれと一緒よね、なんかそのイエベブルベとかさ、骨格ナチュラルとかさ、ああいうのもなんか本来は自分を縛りつけるものじゃなくて、おしゃれの幅を増やすためのものっていうか、自分に合ったものを知ることで、あ、こういうのが合うんだ、じゃあこういうのにも挑戦してみようとか、おしゃれをより楽しむものだと思ってて、だからそういう風に自分も使えていけたら嬉しいなって思うかな。でも最近自分の外見に自信があるわけじゃないんだけど、こういろんなことをやらせてもらったりとか、自分自身結構いろいろ頑張ったっていうのもあって、こう外見と関係ないところとかでも結構頑張ったなって自分的に思うところがあって、なんかそういう自信とか長年かけて気づいてきた自信っていうのがこういう考えにさせてくれたし、みんなの意見をフラットに見れるようになったっていうのもそのおかげだなって思うし、やっぱ自己肯定感大切だなって最近すごい思う。何かしら自己肯定できる要素がないと、やっぱ人から否定された時とかにすごい潰れちゃう。でもみんな結構さ、なんだろう、筋トレとかダンスとかそういうなんかこれっていうものがなくても、もうさ朝起きてさ仕事とか学校とか行って何かは絶対してるじゃないですか。絶対辛いことが何もない人なんていないと思うし、例えば私のに対してブスおい死ねよとかって言ってくる人だって、なんでそんなにイライラしてるかって言ったら、多分なんか辛いことがあったりとか、どっかで溜めたストレスを捨てないといけないっていうのとか、そういうのはあると思ってて、何かしら努力してるから、その努力してるっていうことに気づいてあげてほしいなとも思った。これから何かをして何かを達成してそれが自信になるっていうのもすごい大切だと思うんですけど、この時点で頑張ってるっていうことに気づいてあげてほしいっていうか、そういうことが外見へのコンプレックスの解消につながったりとか、意外なところにつながってくるっていうのは私自身すごい感じることなので、みんな本当に頑張ってんのよ。私もそうだし、みんなもそうだし、まあ、そんなことをね、あのルックブックの動画が出てからずっと考えてました。はい、できました。このマネージャーさん、このマネージャーさんではない、このネックレスはマネージャーさんにいただきました。かわいい。メイクはこんな感じで出来上がりました。最近結構薄めです。今日の動画もご覧いただきまして誠にありがとうございました。チャンネル登録高評価お願いします。また明日以降の動画でお会いしましょう。またねー。